はいどうもこんにちはこんばんは。ヘッドホンをつけたことがある人は高評価、どうもゼルフィーです。ということで今回はなんですけど、皆さんヘッドホンをつけたことなくても高評価押してください。皆さんね、ゲームするときに必要なものって何でしょうか。まあやっぱ代表的なもので言ったら、まあ普通にゲーム機ですよね。まあパソコンでやる場合はマウスとかキーボードとか、まあパソコンとかね、まあいろいろ必要だと思うんですけど、まあ特にね FPS とか、まあフォートナイトとか、まあそういうところのねゲームをやるときに絶対必要なものって音を聞くためのねものなんですよ。まあ音を聞くためのもので言ったら何があるかっていうと、まあヘッドホンとか、まあイヤホンとかね、まあいろいろあると思うんですけど、まあちょっと今回はね、その音を聞くためのヘッドホン、もうゲーミングヘッドホンをねちょっと提供していただいたということで、まあ、とりあえずねちょっと紹介したいと思います。こちらです。ドン、見てください、ロキャットのイロエアーですね。まあ、正直にこれ僕も初めて聞いたんですよ。まあ、なんですけどいろいろね調べてみたんですよ、これもらう前に。そしたら、まあ、結構本当にもう高評価なレビューとか、まあ、その製品の情報とか見てもね、まあ、結構いい感じのことが書かれてたんですよ。でしかも僕前回ね提供してもらったロキャットさんのバルカンっていうねキーボードあると思うんですよ。あれもね結構マジで未だに使ってるぐらい本当にいいやつだったんで、このねロキャットさんのやつ、まあ、またいいんじゃないかなと思って今回ちょっとねもらいました。まあ、ただですよ、まあね評判が良かったんで受けました。まあ黙れたら僕は正直に言いますから、本当に僕もねいろんなヘッドホンイヤホンも使ってきてるんで、本当にイヤホン以下だったら言いますよ、こんなん買うよりイヤホンの方がいいよとか言いますからね。まあとりあえずね今回はこのねロキャットイロエアーっていうヘッドホンをねちょっと使ってフォートナイトをやっていきたいと思います。さあということでね、まあ早速やっていきたいと思うんですけど、その前に開封しなきゃいけなかったね、ちょっと開封します。さあということで開けますよん。さあ中身どんな感じなんだろう。僕ほんと結構いろんなヘッドホン使ってきてるからね。さあ出します、ドン。おおすげえ、これつけ心地めっちゃ良さそう。なんかパッと見でわかる。あ結構つけ心地めっちゃいい、気持ちいい。あいいねこれ、見た目はわかる、こんな感じになってますね。ここにロキャットって書いてあって、まあこんな感じでここにね色って書いてありますと。結構ほらめっちゃかっこいい、ロキャットって書いてある。かっこいいし付け心地もいいし最強じゃんこれ。で他にはねなんかほらこの色エアーって書いてあるなんか説明書が入ってんね。でもこれ本当にでも基本的なこと書いてあるんで、もう本当に基本的なことわかんない人はこれ見ましょう。僕はまあある程度わかってるんで、まあ読まないんですけど、わかんない人のためにもちゃんとこう紙入ってるんでね、まあ、英語で書いてあるんですけど、なんかイラストあるんで大体わかります。でこれ多分これはねここに刺すんじゃないかな。ふい、あここに刺してこうやってこうやってあーってるんだ、ここでこんにちはーって、こんにちはゼルフィーでーす、何してんのーってフォートナイトやろうよ。でなんかケーブルついてましたね、これ繋ぐケーブルかな。でなんとねこのヘッドホンなんかワイヤレスでも使えるっぽいんだよね。ほらワイヤレスのこの端子も入ってるんで、これえぐない、ワイヤレスヘッドホンってでも音遅れて聞こえちゃったりするのか。まあでも待ってわかんない、ちょっとそれもちょっと確かめていこう。ワイヤレスだったら相当楽だからね、トイレ行ってる時も外さなくていいんだからね、めんどくさくない外す時とか。でなんか見てここになんかボタンもついてるね、ほら一番この下のボタンで電源つけれて、ここでマイクのミュートとかできて、ここでなんか音量調節できるんだと思う。ここの2つで、こっちがマイクでこっちがパソコンとかゲームの音の大きさだと思う。まあ、ということでね、もう開けただけじゃ分かんないんで、じゃあ早速ねこれ使ってねフォートナイトやっていきましょう。さあということでね、まあ、ちょっとつけてみました。見てワイヤレスでつけたんだけど、ほら光り出して、ここ多分こっち側も光ってんじゃないかな。ほらこっち側もほらロキャットって光出てますね。で皆さん気づきました、今ちょっとマイク変えてて、このねちょっとマイクでちょっと録音してみてるんですけど、どうでしょうか。多分音質悪くないんじゃない、これね聞けるんだよね。ああ今ねこのヘッドホンで僕自分の声聞けてるわけよ。ここのボリューム設定するところが自分の声をヘッドホンで聞けるかみたいな、そういうボリュームの調節のやつで、これをね一番下まで下げると自分の声をねこのヘッドホンからは聞こえなくなります。まあ、そんな感じでですね、まあ、ちょっとねこの声だとちょっといつもと違和感あるんで、まあ、普段のには戻すんですけど、やるときは。まあ、じゃあ早速ねフォートナイトプレイしていきます。おすげえ、待って音が意外といい。あ待って、僕ちょっとワイヤレス舐めてたわ。僕ワイヤレスってもっとさちょっと音悪くなるのかなと思ってたけど、そう全然そんなことないの。しかも全然ね音の遅延もないわ。えすげえ、ちょっと待って、え待って、こんなすごいの。いやマジで遅延はない、ほらえやばいやばいやばい、いや僕のこのテンション見ればわかるでしょ。えやばい、えすげえすげえすげえ。さあということでね早速やっていきたいと思います。ということでもうちょっとねもうこのヘッドホン使ってるんで、もう音に関してはねもうバッチリだということで、もうアリーナに来ました。まあ早速ねやっていきたいと思います。ということでいつも通り僕のね大好きなホーリーエイツでいきます。いきます、レッツゴー。あーいいわ、普段僕ねイヤホンでやってるわけですよ。まあちょっと理由がね、まあなんか頭痛くなっちゃうからなんですけど、このヘッドホンね頭痛くなんない。僕マジでヘッドホン使うともう30分ぐらいで僕本当に頭痛くなるんですよ。なんですけどこれはなんない、まあ、わかんない、人によってそれは変わるかもしれないからわかんないけど、僕の場合はなってない。さあさあさあ、はいエアルゲット。久しぶりにヘッドホンでやるから結構なんか楽しいぞ。なんか音がやっぱり迫力あるね、ヘッドホンでやった方が。
あ、よしよしよし、オッケー、オッケー、タクション来た。もうこれ勝ったでしょ。もうこれ来たわ、多分。音最強で武器揃ったらもうそれ僕のもんよ。あ、戦ってる、戦ってる。ちょっと待って、今僕も行くから。あ、ここだ、ここだ。あ、もう音がめっちゃはっきり聞こえる。はい、やる。さあ、1キルを獲得していくよ。はいよ、もう場所丸分かりだからね。いや、場所とかも本当に分かりやすいね。おしかも紫拓殖、やった。いや、確かにちょっとランク帯は低いけど、全然めちゃめちゃプレイできるで。はいはいはい、はい、場所丸分かり。はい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 、終点。はい、待って、やばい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 、やばいやばいやばい、危ない危ない危ない、待って、もうまたできる、またできる、待って、危ない危ない危ない。いや、もうどんどん倒していけるよ、本当に。もう開幕3キルしちゃったからね。しかももうこれ武器的にもう勝ったでしょ、こんな。さあさあさあ、もうじゃんじゃん敵来てくれ、本当に。もうじゃんじゃん倒していくよ。おー、待って、はいはい、マイドリー、はい、マイドリー。もうね、歌打ったらもう僕の勝ちよ。ふいふい、待って、ふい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 、待って、やばいやばい、ふう、待って、やばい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 、ちょっと待って、危ねえ、こっちで危ない、こっちで危ない、こっちで危ない。はいはいはい、おい、やっていこう。もうね、音聞こえますから、降りてくるのも聞こえてましたよ。いや、戦ってる時の迫力がすごいね、いつも僕イヤホンでやってるから。いや、この音を届けたいけどね、やっぱ YouTube に上げると全員同じ音なんだよな。なんだろう、悪いところあったら言おうと思ったんだけどさ、僕あんまないんよな、悪いとこが。あ、そうだ、見て、ほらちゃんとね、ほら前回紹介したほらロケットまだちゃんと使ってますからね。今もこれ使ってますからね。僕いいものは本当にちゃんと使うからね。いいものしか僕は紹介しないから。お、待って、やばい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 、はい、まあ上にいたの分かった、音で分かったよ。はい、ねえ、なんで逃げんの君から来て。おお、待て待て、何お前、何こいつ、怖、心臓止まるかと思った、びっくりした。何こいつ、え、何だったのこいつ。はい、4、はい、22、はい、痛い、待って、やばい、痛い痛い痛い、それは痛い、それはダメ、それはダメ、それはダメ、危ねえ、痛え、やばいな、勘違いだ。待って、やばい、ねえ、まあ、ということでね、まあ、負けてしまいましたけど、あれは僕は悪くない、いや、僕は悪いわ、ごめん。まあ、そんな感じでですね。まあ、なんとね、まあ、これ買いたいと思った人ね、多分いると思うんですよ。もうその人のために言うと、なんと、この動画が上げられてから2週間ね、もう 10% 割引で買うことができます。なのでね、クーポンコードがあって、そのね、クーポンコードの期間がちょっと2週間だけなんですよね。で、まあ、そのクーポンコードはね、まあ、10% 割引されると。そのクーポンコードなんですけど、ZELLFY で Z だけお持ちです。もうこのね、ZELLFY、ゼルフィーでね、打ってもらえれば、もう 10% 割引で、まあ、2週間限定なんですけどね、まあ、買うことができるんで。本当におすすめなんで、もう気になったよって人はもう早めに買ってください。もう2週間限定なんでね、 10% 割引は。もう 10% ってでかいよ。この 10% で他に何できると思う？このヘッドホンでいい音聞きながら、なんかご飯とか食えるよ、美味しいもの。まあね、概要欄にあの買えるリンクも貼ってあるし、そのクーポンコードもね書いてあるのでね、まあぜひこのヘッドホン購入してください。まあ、ということで今回ね、こんな感じで動画終わりにしたいと思います。皆さんね、これマジでおすすめなんで、ぜひ買ってみてください。ということで、バイバイ。